こんにちは、オートウェストエンドです。今、リモコンキーのアンロックボタンを長押ししましたら、窓とサンルーフが全部同時に開きました。コーディングという作業をすることによって、こういったいろいろな機能を使えるようにすることができます。今回はカーリーという OBD2 ツール、コーディングをする端末ですね。それを紹介していきたいと思います。そしてこのコーディングという作業なんですが、本当にたくさん種類があります。ですので今回はその中でも車のドア、そしてエンジンのかけ方、そういったところに焦点を絞って紹介していきたいと思います。コーディングご興味ある方多いと思いますが、なるべく分かりやすく紹介していきたいと思います。ではまずはじめにこちら16本ピンが中にありますが OBD2 ツールというものです。カーリーと呼ばれる端末で、こちらは第2世代と書いてありますね。車のこちらの OBD2 ポートに差し込んで使います。このカーリーという機械、何をしてくれるのかと言いますと、車の中の ECU と呼ばれるコンピューターとスマホだったりパソコンといった端末とのやり取りをする橋渡しのような感じですね。今回このカーリーの場合ですと Bluetooth だったり Wi-Fi を介して車のコンピューターと交信をしていろいろ設定を変更していきます。まずはエンジンを回していきます。続いてスマホの Wi-Fi 設定ですね。そこでカーリーから Wi-Fi が出ているので、それを拾っていきます。そしてつながりましたらカーリーのアプリを開きます。続いて画面真ん中下にあります接続コネクトというボタンがありますので、それを押して車と接続をしていきます。以前のバージョン、最近 2,3 回バージョンアップがあったんですが、それをしてから本当につながりやすくなりました。以前は結構時間がかかってもなかなかエラーとかが出てしまっていたんですが、本当に使いやすくなった感じがあります。そしてこのカーリーはエラーコードを見たりですとか、車のいろいろなデータを確認することもできます。今回はコーディングの項目を紹介していきます。それぞれいろいろ確認ボタンが出てきますので、押して進んでいきます。そうしますと、現在この BMW X5 の変更ができる、コーディングができる機能を今スキャンをしている状態で、そうしますと一番下に8項目できるという表示が出てきました。OK を押して、そしてこちらも OK で進みますと、ずらっと8項目が今出てきている状態です。車のロックですとか、窓の上げ下げ、ヘッドライト、そしてアラームとか、そういった項目が8つ出てきました。それでは今回は車のエンジンのかけ方、そして窓の閉め方、ロックの仕方、そういった項目のカテゴリーのCAS と書いてますね。CAS と、その項目を紹介していきたいと思います。実際にそのコーディングをしてする前とする後でどのように変わったのかというところもご紹介していきたいと思います。それではまず OK ボタンを押して進みますと、このように一覧がずらっと出てきます。先ほどの8項目の中にそれぞれの項目にまた小さな項目がずらっとあります。これすごい多いんですよ。こうスクロールしていきますが、これめちゃくちゃ量があるので、8項目全部コーディングしようとすると結構なボリュームになると思います。今スタートボタンを短く押します。そうしますとこの BMW X5 エンジンがかかります。僕はこの機能をオンにしてコーディングをしていたんですが、ここでは試しにオフにしてコーディングを行ってみました。そうしますと、もともと純正で
キーを差し込んでプッシュスタートボタンを長押ししないとかからないという状態に戻ったはずです。それではやってみたいと思います。一旦もうエンジンが回っていますので止めまして、そして差し込んで軽く押してみます。そうしますとアクセサリー電源モードになるだけでエンジンはかかりませんね。こちらが元々の純正の状態。はい、そして長押しをしてかかりました。僕はこれが面倒でしたので、この一番上のコンフォートスタートという機能をオンにしまして、そして一番下のコード Now というボタンを押します。そうしますと1回軽く短く押しただけでもエンジンがかかるようにコーディングをすることができます。はい、それでは試してみましょう。エンジンを止めまして入れて、はい、一瞬押すだけで、短く押すだけでエンジンがかかるようになりました。続いてその下のコンフォートイジェクトとあります。こちらはエンジンを止める際ですね。長押ししますとキーがそのまま抜けると、今映像にありましたそのような機能です。これも僕はすでにコーディングをしているのですが、一旦試しにこの機能をオフ、もともと純正であったような状態にしてみたいと思います。オフにしてコード Now というボタンを押します。このコーディングに関してはいつでもオンオフをこのアプリを通して切り替えることができます。注意点としては、先ほどこの機能をオフにするところを選択して、さらにコードをするボタンを押さなければ切り替えが実行されないという点です。はい、それではコーディングができましたので、エンジンを止めてみたいと思います。長押しして止めましたが、キーが抜けません。これが元々の純正の状態ですね。そして1回キーを押し込むことで外すことができます。僕はこの純正の仕様が煩わしかったので、もう長押しをしてエンジンを止めたらキーを取り出せる、その状態にしていました。映像の方でもコンフォートイジェクト、長押しをするとキーが取り出せる状態にまた変更し直していきます。コンフォートイジェクトモードをオンにしてコーディングをするというボタンを押しますと、コーディングがそれで完了になります。それでは続いてコンフォートオープンユージングリモートとあります。リモートキーを使って車の窓、そしてサンルーフをコントロールする、そういった機能です。リモコンキーの解錠ボタンを長押しします。そうしますと解錠作業に続きまして、すべての窓、そしてサンルーフが押している間ずっと開いていきます。僕はこの機能を夏に使っています。車内がとても暑くなっている時に車に戻ってきた際、長押しをすることで全ての窓を下げることができるので、一気にこの熱気を外に出すことができます。そして逆に閉める時、閉める際もこの施錠ボタンを押しますと施錠作業に続きまして、押している間だけそれぞれの窓が閉まっていきます。途中で離しますとその状態で止まります。続いてコンフォートオープン、同じですね。で、ユージングキーロックとなっています。実際のフィジカルキーですね。リモコンキーではない物理キーを閉めた状態、開けた状態、それぞれで自動的に窓を開き閉めする、そういう機能もあるようです。続いてサイドミラーの自動的に格納する時間、エンジンを止めてから何秒後に格納するか、そういった設定もできるようです。そしてパワーウィンドウの設定が出てきました。イグニッションオフとありますので、エンジンを止めてからどのくらいの間電動ミラーが動く状態にするかという設定です。僕はエンジンを止めてから2分間電動ミラーの調節ができる設定にしています。そうしますと閉め忘れてもその間閉めることができます。続いて Easy Entry とあります。こちらはリモコンキーの解錠ボタンを2回早く押しますと、ドアを開けた瞬間に少しだけウィンドウが下がってくれるという機能だそうです。僕はこれをオンにしてみたんですが、結局反映されずでした。なのでこのコーディングにある項目すべてが反映されるわけではないようです。
続いてセントラルロック、集中ロックですね。それの設定が出てきました。運転席だけをエンジンを止めた後に解錠するか、すべてのドアを解錠するか、そういった設定を変更することができます。続いて自動的に車のドアの施錠をするかどうかの設定ができます。まずはそのオンオフを決めまして、オンにした場合は何分後に自動的に施錠をするかの設定をします。僕は2分にしております。鍵を閉め忘れても自動的に閉めてくれるという機能です。続いての出てきます項目は、エンジンをかけた際に自動的に全てのドアをロックするかしないかという機能です。僕はこれはオフにしております。逆にその下にありますエンジンを止めた際に鍵を全部開けるかどうかの設定、それは全て開けるという設定にしております。続いてこちら速度がずらっと出ています。任意の速度で自動的に車のロックをすると、全てのドアをロックするという設定です。僕は24キロにしています。そしてその下にキーの番号が割り振られて、キー1、2、3、4とあります。それぞれのリモコンキー最大4つまで別々の設定をすることができます。続いてはリモコンキーで車内のライトをオンにする設定、そしてアラームをオンにする設定です。まずはアラームから見ていきます。トランクを開けるボタンを長押しすると、このようにアラームを発動させるようにすることができます。ここまでいろいろな機能を紹介してきましたが、純正でも使える機能があったりもします。ですので一回できるかどうか試してみまして、もしそれでその機能が使えませんでしたら、カーリーとかそういう OBD2 ツールでコーディングをするのがいいのかなと思います。カーリーのアダプターが1万円近く、そしてアプリも7、8000円1年間の定期購読でしたと思いますので、その前にいろいろ使いたい機能がもう純正の状態でできるのかどうか確かめていくのが無難だと思います。今飛ばしていたところはツアラーモデルとありました。X5 には直接関係ないので飛ばしました。そして最後の下2つですね。下から2つ目はブレーキを踏まなくてもエンジンをかけれる機能。これは僕はオンにしましたが結局ブレーキが必要でした。そしてやっと最後になりました。一番下にありますこの項目は盗難防止用のアラームを常駐させるかさせないかの設定です。リモートキーで1回施錠しただけで常駐させるか、もう一度続けてリモートキーで施錠ボタンを押して初めて常駐させるかの違いです。下の方に黄色の枠内に説明があります。それがその項目内の選択肢の順序とテレコになっているので、これはちょっとどっちを選べばいいのか悩みましたが、現状動作としてはリモコンキーで1回施錠しただけでアラームも常駐する設定にしています。それでは先ほどのルームライトの点灯させる機能、そしてこのアラームの常駐機能、両方とも施錠ボタンが関係してきますので一緒に説明したいと思います。僕の状態ではこんな感じです。まずロックをします。そうしますとアラームが常駐。そしてもう一度ロックボタンを押すとバックミラーの赤いランプが少し点灯しましてアラームがオフ。そしてさらにもう一度ロックボタンを押しますとルームライトが点灯すると、そういった流れになっています。盗難防止のアラームはかけ忘れがないようにまず1回の施錠作業でオンにしまして、そしてフェリーなどに乗る場合、車体が揺れてしまう場合ですね、そういった時にはもう一度ロックボタンを押してアラームを解除できるようにしております。ちなみに映像の方は運転中エンジンがかかっている状態で後ろのテールゲートが開かないような設定になっていましたので、いつでも開けれる状態にしようと試みましたが、結局このコーディングはうまくいきませんでした。なので全てのコーディングがそのように設定変更できるというわけではないようです。ということで今回いろいろ紹介してきましたが、まだこれは8項目の中の一つです。めちゃくちゃ量がありますので、またシリーズ化して一つずつ項目を説明していきたいと思います。この動画が参考になったという方は、いいねボタンを、
こういった OBD2 ツールの使い方、また見たいという方は、ぜひ登録ボタンをお願いいたします。それでは、今回も最後までご覧いただきありがとうございました。またお会いしましょう。